こんにちは。私たちは NPO 法人国際ボランティア学生協会イビウサです。私たちが行っている阿蘇海周辺での環境づくり活動は、ある一人の学生の京都の自然を守りたいという夢から始まりました。それからたくさんの支えをもとに現在4年目を迎えています。活動の中では風栄養化の影響により大量発生したカキ殻の回収を中心として、府中での海岸清掃や灘川清掃、また地域の方々との交流会などを行ってきました。そんな活動を行う中で私たちが持っていること、それはただ大学生が活動するだけではなく、地域の方々ともっと一緒に環境づくりに取り組みたいということです。かつて地域の遊び場であった阿蘇海をもう一度たくさんの笑顔があふれる遊び場へと復活させたい。そのためには地域の皆さん一人一人の力が必要です。ぜひ私たちと一緒に環境づくりに取り組んでみませんか。皆様のご参加お待ちしております。